紅白歌合戦。本日司会を務めますのは、学校の中では少し高めの地位、高橋葵と、私よりももっと高い地位の執行委員、佐々木龍です。前回は大福賞のノムリーズコンサートで白組が勝利しました。男子女子分かれて行いますので、ですね、今からそれを見て総合的に赤が良かったか白が良かったか判断していただいて、赤白を上げてもらいたいと思います。井上のプレをお送りします。それではどうぞ。白10で赤組の勝ちです。今、この先生の手から赤組キャプテン高橋葵にお誕生日をございました。